危ないよ。ここ危ない。いろいろ乗ってるから。こっちにして。どっちも危ない。わあ、いけたね。余裕でいけたね。この狭いところ。はいよ。あ、ちょっと待って。明るいだから。明るいだから。冷たいでしょ。ここまでしようか。のこの音、何？音出てくる。待ってて。待ってて。うん。